今回はトランスフォーム傘、新しいトランスフォーム傘、ゴルフ用に提案したいと思っています。この部分、70センチの親骨の傘です。ただ、今回70センチからまた85センチに伸びる傘なんですが、何が違うかというと、風が抜ける機構が2段階になってます。こんだけ大きい傘だと、風が中に受けた時に持ってかれる力結構半端ないんですが、これ2段、こっからとこっから風が抜ける機構が2段ついてますので、大きな力、傘が小さな力で持てるようになると思います。よろしくお願いします。